その耳から生えているのはリニアハンドなのですよね。私の先輩さんですね。はい、冬葉さんはリニアの先輩さんです。そうでしたか。なら先輩らしく振る舞わなければなりませんね。はい。ならリニアさんには挨拶代わりに階段をウサギ跳びで50往復してもらいます。あのそれって今からでしょうか。はい、今すぐです。わかりました。でも今は高博さんのお手伝いをしてまして。高博さん、どうしましょうか。時に高博さん、少しお聞きしたいのですが、ウサギ跳びって何なんでしょうか。はい、何か思いのほかリニアさんが怯えてしまっているので少し気になりまして。もしかしたら私はとんでもない間違いをしでかしたのでしょうか。今朝見たテレビで先輩後輩というのは挨拶代わりにそのようにさせると、そのようなお話だったのですが、もしかしたら何か違っていたのでしょうか。はい、わかりました。それではまた今度ということで。仲良くしましょうね、リニアさん。ニコ。はい。お仕事なら私もお手伝いしますよ。コンピュータ言語関係の本ですね。何に使われるのですか？なぜこのような本を読まれるのですか？これって11月分の決算書ですか？そこに書いてあるじゃないですか、11月の決算って穴が開いて。はい、世界に存在する大体の言語は読めます。マシン言語も人並みには。はい、はい、まあはい、申し訳ありません。それは知りません。無限人語というのは。はい、すみません。よろしかったら全部お読みしましょうか。はい、喜んでお手伝いさせていただきます。まずこの項目ですが、パタパタ、ここは867番という項目になってますよ。
ここの11月4日に181とありまして、それがプラス10ドルとあるのですよ。パタパタ。高博さんは数字をすべて暗記なされているのですか？パタパタ。うわぁ！リニアも何かしようかと思いまして、そのうちわで。それぐらいしかできませんし、リニアは機械ですから、一応電池。いた。申し訳ありません。そんなことありませんよ。リニアさんがうちわで仰いでくれたので、とても心地よかったですよ。本当ですか？はい、私はとても暑がりなので、暑いのがとても苦手なのですよ。はい。リニアさん？はい。ありがとうございました。はい。そうだ、お礼にお茶を私が入れましょう。いいえ、そんな、ふやはさんはお仕事しているのですから、私が入れますよ。と言いますか、入れてきます。行ってしまわれました。終わりましたね。お疲れ様。お茶が入りましたよ。ありがとうございます。リニアグズでこれぐらいしかできませんから。この香りは紅茶ですかね。リニアさん、いただきます。またリニアしでかしましたか？ありがとうございます。冬葉さん、魂が抜けてしまうようですよ。こんな素晴らしいお茶が入れられるなんて、リニアさんは素晴らしいですね。ありがとうございます。この微妙な渋み、苦み、そして芳香な香り、このお茶は、リニアさん、ですね。はい、お紅茶です。なんか照れます。高博さんがリニアを褒めてくださるなんて光栄です。お疲れ様でした。お疲れ様です。
そうだ、明日から高弘さんのお目覚めをお手伝いしなければなりません。朝、高弘さんのところにお邪魔しに行きますので、よろしくお願いします。ああ、もう食べられないよ。待ってたら寝ちゃったんだな。なるほど。ベッドの中の護衛はお任せあれ。さあさあ、Thank you.
ろさん、おはようございます。あれ、はあ、ごめんなさい、たかひろさんを起こしに来て寝てしまったようです。すみません、すみません。ヒロさんの寝顔を見ていたら、なんか起こすのが悪いような気がして。ギリギリまで起こすのを待っていたら、うとうとと気持ちよくなってしまって。冷めないうちにどうぞ。お豆腐は体にいいのよ。大豆は畑のお肉っていうし、栄養満点だし。何言ってんの？給料なんかいらないよ。ごちそうさまと言ってくれるだけで結構。ほんとほんと。当然残さず食べた上でね。よし、おいしいって言わせた。素直においしいって言われると嬉しいね。